レイト先生の書記教室。疲れた。もうちょっとだ。マジか。は？ルーターにインストールさせた上でユーザーに分からないように。ありがとうございます。おい。は？決定！部長、お疲れ様です。これやっといてもらっていいですか。頑張ってください。部長、急いだ方がいいっすよ。周り見てください。部長、3分で終わらないと爆発しちゃいます。じゃあ、よーいスタート。部長、早く終わらして飲みに行きましょうよ。部長、僕帰っていいっすか。さすが部長。じゃあ最後にこれだけお願いします。